なんで鹿の角は毎年あんな厳しい時期に落ちるんですかね。カビネットクロリンチョでずっとつけときゃいいんだけどなみたいな。でも人間って何でも自分たちのことを棚に上げて、絶対動物に関してはなんか理屈つけるじゃないですか。ね、シベリア大山猫だけ耳毛がキュッと生えてると、あれは風を感知しやすいんだみたいな。あんなもん細木をみたいなね、たまたまそういうやつが残ってからそうなっただけじゃないかっていうか。いや、あるじゃないですか、人間だって。なんか理屈づけないという気がするないね。西洋っぽくなってるってこと？いや、わかんない。でも絶対にコレクションするのと分類するのはもう人間の種としての異様な特徴だと思うんですね。いや、それこそ、ね、石集めて分類してっていうそんな生き物いないですよ。確かに。だって別に食って役に立つもんでもないし。いや、めっちゃ面白い。いや、それだからなんだかんだ言ってね、一番人間臭いってことが究極なんです。生き物に興味持つっていうのはまだね、生き物つながり。生き物じゃないところにまでこう、そうそう、だから人間的なんですよ、実は。人はね、分類して名前を付けられたものじゃなければ認識できないんですよ。名前のないものは存在してないんですよ。確かに。そう。名前を付けるためには区別しなきゃいけないから分類しなきゃいけないでしょ。名前を付けるのは何のためかって言ったら、でもそれを区別して自分が記憶するために。だから不思議な生き物。役に立つものにしか名前付けてないから。役に立つものしか、そうですよね。役に立つものしか調べませんしね。いやだけど研究されないし。だけどそのオタクの世界ってあるじゃないですか。結局一般の人が興味持たないものに、そういうところに持つ人もいるわけですよ。だからヨッシーのさ、知ってるっていうかね、分かる石の区別より俺の区別の付け方の方が細かくて名前をたくさん俺は持ってるわけ、それは俺が好きだからなんだけど、何の役にも立てないかもしれない。俺は好きだからね、石が区別できるんで、ヨッシーはその必要がないから区別しないわけで、確かに。そうやってそれはやっぱり人の脳みそがそういう仕組みなんだよ。なんでではなくて、区別そういう仕組みになってる、そういう風にできてる、そう思うしかない。やっぱり僕ら人をあまりにも知らないと思うんですよ。人をスタンダードに周りを見るけど、もう一回ちょっと人をちゃんと知った方がいいんじゃないのかなって僕は。人間のその悪いところもいいところも客観的に、僕らがそのヒグマを観察してヒグマはああだこうだっていう勝手なこと言ってるけど、それと同じ視点で人間ってどんな生き物だって言った時に、確かに個性を着目するけど人間っていうそうですね。だって普通動物見るときにヒグマの何ちゃんを見てないでしょ。ヒグマでいっぱい人からげてヒグマって言ってるじゃないですか。みんな本当はみんな違う。乱暴なわけ。乱暴なんですよ。じゃあそうしたら人間って何よっていう。人間学っていうのはちょっと一回ちゃんと振り返った方がいいな。さっきの知るっていう話なんですけど、奥江戸最新っていうなんかすごい地味なのがあるんですけど、で地上部でこっそり咲いてるようなのがすごい満開だった時があって、いやーすごい満開だ綺麗だっていう話をしてて、そしたらこうそれがわからない人と一緒にたまたま歩いてたんですけど、で教えるっていう関係でもなく普通に歩いてたのでそういう話をしたんですけど、そしたらどこどこ何っていう話になって、で最初じゃあここの目線で見たら見えるよって言ってじーっと見てて、ややしばらく見えなくて、紫色の地味な見えるってわーって見えたみたいで、すごい知ることっていうのは学ぶことだって、豊かになる、人生が豊かになることだっていう話。いやでも僕映像最新いっぱい咲いてるとこ見たら、あれ蝶姫岐阜ね、完品取りたから旭山回ってその完品そういや奥映像最新あるとこ行ったらもう、ね、乱獲されていて、変なにもね復活させてるんですよ。うちの大学のさ、僕のコースに入ってくる子はさ、みんな全員面接するんですよ、入試で。そしたらみんな環境問題の興味があるってことになってんだ。みんなそう言うから。そういうコースだから。で、最初の授業でね、
自然って言葉と環境って言葉があるけどどう違うんですかって聞くと誰もちゃんと答えられない。誰もちゃんと答えられないのにじゃあ環境保全とか自然保護って言うけどそれはどうやることなの？自然って何も答えられないし環境って何も説明できないのにそれどうやって守ったり保護したりできるの？保全と保護はどう違うの？みんなはこれはいいことだなって思っているんだったらちゃんとそれはどういうことなのかっていうのを考えなきゃ何もできないんですよっていう話をするのね。自然という言葉と環境という言葉が指しているものがどう違うかっていうのはもちろんすごい深い話なんですよこれは。環境っていうのは私の周りすべてのもの、私と私以外のもの、自然とどう違自然だって環境はだってう？同じだっていう考えもあるからね。あ自然と環境は結局同義語であるっていう人もいる。あ僕はそう思わないけどそう思う人もいる。農場研究室に入れないで自然とか環境って言葉だから使ってる人によってちょっと違う使い方があるんだけど、僕はそのいわゆる自然保護とか環境問題を考えるときにはこの2つの言葉はちゃんと区別してなくちゃいけないと思ってて、環境っていうのは自然の中人工的な環境もあるから、まあ、必ずしもしてるけどつまり結局僕らって人が影響を与えられたり与えたりできるもののことなんだよ。いればよかった自然っていうのはいや別に自然っていうのはそれ大体俺の仕事はそういう仕事だから私もそう思ってたけどそういう言い方があったんですねを言うのが俺の仕事だ卑怯じゃないから卑怯じゃないから何も卑怯なんだ後出しで言ったわけじゃないから自然っていうのはそのさらに外側に広がってる僕らが直接影響を与えたり与えられたりできないものも含んでいる。太陽なんて俺たち何もできないでしょ。あれ自然ですよ。だから太陽は環境じゃない。養老孟司さんが、子供は自然って言って、私すごい納得して、子供は自然思い通りにしちゃいけないし、できないし、あるがままを受け入れるっていうなんかすごい合点がいったことがありましたね。都市というのは脳が作り出した世界であるんですね。養老孟司さんは受けてるよね。だからうまくいかない。まあ、確かにね、意外となんかそれぞれが思ってる視点が違ったり、環境が違ったりするのはありますよね。だから噛み合わないですよ。いろんな議論するときそれぞれが思ってるまあ定義づけすればいいものなのかどうかっていうのも問題かもしれない。うん。